始まった。映ってる映ってる映ってる。はい、こんばんは。こんばんは。今日も始まりました、よじないサードシーズン。サードシーズンよろしく。イエーイ。今日はねちょっと雰囲気を変えてバーカウンターからね、はい、お送りしましょう。いこれ新鮮ですね。そうですね。どうもどうも。今日も10人も見てくれてますね。おー、ありがたいです。ありがとうございます。さあ今日何話そうかな。基本的にねフリートークでやっていこうと思います。まあまあすごい順次自己紹介からやっていきますか。そうだね。はい、じゃあいつもお世話になってます四次元店長の島崎です。よろしくお願いします。はい、じゃあどうぞ。はい、四次内準レギュラードンタクです。今年初、あれなんで今年初、あれこの前いなかった。この前いなかったですね。はい、これだけ出演でした。あのなんでその分今日は2倍話そうと思ってます。よろしくお願いします。イエーイ。はい、で今日も来てくれております。どうぞ。映ってる映ってる。こんばんは、四次内レギュラーの三浦香織です。お願いします。イエーイ。もうレギュラーになったね。レギュラーです。こっちかな。やっほー。こっちの方が漏れてる。両方映るのかな。映ってる映ってる。いいやいいや。はい、はい、まあそんな感じでね。はい、あ、そうだ、もうせっかくだからもうこいつも言っとこう。今日はねちょっとうちのスタッフをね、新スタッフ紹介したいなって思っております。はい、はい、その名も宮脇くん、どうぞ。よろしくお願いします。宮脇です。よろしくお願いします。お願いします。みんなからなんて呼ばれるのがいい感じですか。りょうって呼ばれてますね。りょうさん。はい、じゃあもうみんなあのりょうさんとかりょうくんとか呼んでたらいいんじゃないかなと。4次元行ったけどね。りょうくんで大丈夫です。はい、最近人気の新スタッフ。最近人気の新スタッフ。かわいい、かわいい。なんかありがたいですけど。ありがとうございます。こんばんは。こんばんは。こんばんはってきたんですね。ね、そう、こんばんはってきた。今日もたくさんコメントお待ちしております。そうですね、はい、確かに。ね、蝶ネクタイ受けるそう、蝶ネクタイ受ける。それあれですか、コナン君のやつですか。ですコナンのつけてた編成機長ネクタイみたいな。はーい。多分それはできなさそうです。すげえたどたどしい。めちゃくちゃ緊張します。こういうのにこう出るのは初めて。初めてですね。そう。こんばんは。緊急参戦です。お願いします。お願いします。お願いします。さてさて、はい、早速ですけどね、今日のテーマ、ね、なんかいろいろね、はい、考えていこうと思うんですけど、前回どんな感じの話結構よくやってたんですかね。前回はでもなんかバンドマンですよね、はい、あのグラフの店長さんとかと話してたんですね。あ、そうですそうです。そうそうそう、うん、あれですか。あとあの香織ちゃん の, あのハワイ珍道中お話があったんですか。ハワイ、え、なんハワイじゃなかったですか。グアムでしたっけ。沖縄ですか。沖縄でした。沖縄かな。沖縄か。沖縄っすね。の珍道中も話し合ったんですか、この前。そうっすね。ああ、いいっすね。コロナに負けるなーって、ね、コロナ。そうっすね。この話題をもう最初にしてしまうのか、後にしてしまうのか。やりましょう。もう今日一日通してこれどうせみんな聞きたいでしょうから。どうせどうせな。そう、ニュース見てもその話しかないですし ね, ね、まあ、ちなみにあのどうですかね、今日4人なんで普通になんかもうただバー来てるようなもんなんで。いや、本当にこのメンバーだったら別にもうここはもう客っすね。今日はそんなね、はい、そんな感じですね。皆さんはもうあのライブとかも全然行けてない感じですかね。いや、マジ私もどうですかね。ライブ中止になりました。私ライブ中止になってますね。いろいろですね。音卓とかも、まあ、一番でかいところで、そうかった音卓も中止になりました、ね、音卓なくなりましたね。いや、めっちゃ行こうと思ってました、私。本当、はい、どうですかね、皆さんライブとかは、まあ、ライブだけじゃないと思うんですけど、イベントっていろいろあると思うし、直近で例えばあのこの見てる方の中でなんか例えば卒業式がなくなったって方ももしかしているかもしれないじゃないですか。多分大学とかなくなってたりするのはらしいですよね。なんかそういう人もいるかもしれないし、まあ、仕事関係とかでなんかイベントごとがなくなったとかもあるかもしれないし、ね、しかもなんか出勤停止のとこもあるみたいですね。ああ、まあ仕事によってあるかもしれないですね。あんまりコロナの影響受けてないですかね。皆さんどうですか ね, ね。ちなみに4次元はどうですか、コロナの影響は。コロナの影響ありますよ、もちろん。ありますか。もちろんある。キャンセルですか。そう、イベントキャンセルです。学生のイベントとかやっぱり。ああ、うん、なるほど。やっぱその学生が絡むとやっぱりその先生たちからのなんかあったりもするんですかね、うん、やっぱり。そうそう、先生たちから。あ、難しいですね。確かに。
絶対うちの学内からコロナ感染者を出さないでくれ。でもああいうのってかかる人かかりますからね、もう、まあ、インフルエンザもそうじゃないですか、だってそうなんだよね、ぶっちゃけかかるやつはかかっちゃう。だってどんだけうがいして手洗いしてアルコール消毒したってかかる人かかるじゃないですか。そうですね、まあ、でも逆に今年はそのコロナの影響だけじゃないですけども、あったかかったのもあるんですけど、インフルエンザにかかる人はめっちゃ少なかったと思います。確かに確かに、あんま聞かなかったですね。確かにインフルエンザは、それかなんかコロナに隠れて かき消されてる感はある。まあ、まあ今年結構あったかかったのもありますけどね。結構冬は今年ほら雪も全然降らなかったじゃないですか、言うほど。今年めっちゃあったかかったですもんね。普段風邪ひきます僕ですか、うん、なんか結構季節ごとに1回なんか軽くなったりするんですけど、うん、今年の冬は全然でしたね。私めっちゃ風邪ひいてました。本当ですか、うん、いつぐらいですか。全く引かなそうやなと思ってたけど、私なんか意外と脆いっす。意外と意外と脆い。でも年1ぐらいでやっぱ1回は引きますね、うん、年に。なんと、あの変わり目とかね。そうです、変わり目やばい。気温が変わり出した時とかは結構やばい、うん、冬と秋のあの寒くなったりとか、なるそこは結構なる。あとインフルエンザはだいたい 3,4 年に1回かかりますね。あ、そうなの。 3,4 年に1回かかりますね。インフルエンザより10年ぐらいかかった。すごい、かかったことないかもしれない。すごい、僕去年かかって、去年確か3日にかかったんですよ。なんかそう言っちゃいました。多分去年の4時内でも話したかもしれないですけど、3日にかかって3日から寝て過ごすっていうめっちゃ辛い感じ。店長はあの病気にかかったのを見たことはここ1回もないですね。アルコール消毒ですか。アルコール消毒やね。俺がウイルス説あるから。これ言っていいのかな。やば、最初から抗体持ってますね。強い。そうです、でも健康管理大事だね。大事ね。じゃあこれからどうなるか、まだですね、これからどれぐらい続くか分かんないですもんね、その、うん、この影響っていうんですかね。ね、これみんなどうしてんだろうな。確かに、みんなどうしてんだ、もう家から出ないとか。でもそれもそれでなんかね、うん、面白くないですよね。結構暇だと思う、うん、確かに。なんかすごい笑い声が聞こえる。笑い声が聞こえる。ダンサーさんかな。ああ、ですよね。お疲れ様です。お疲れ様です。どうですかね、その4次元的にもこれからですね、まださらに1ヶ月が伸びていくと大変ですよね。もう1ヶ月続くとめちゃくちゃきついっしょ。確かに、ね、でもなんか夏までにはなんか収束するみたいな話は出てるらしいですね。目測ですもんね、まだ何も特効薬が出てるわけでもないからですね。まあ、暇すぎてたまらんって。本当ですか。いや暇ですよ、ね、みんな何してますこの時期。確かに、ね、あ、じゃあちなみにみんな何してますか。みんな何してます。あ、まあ、でも普通に働いてると思います。僕ですか、うん、僕そうですね、やっぱり結構外は出てますね。言うても出てる方で、まあ、家ではまあ YouTube 見るかみたいな。あ、分かる。まあ、YouTube 僕も見てますね。YouTube 会社から仕事以外外出禁止になった、厳しいっすね、やばい。めっちゃ厳しいじゃん、それ、まあ、言うてますけどってとこあるかもしれないですけどね。会社以外ってことは通勤するだけとかですか。まあ、そうですね、仕事だけしろみたいな。やば、遊び行けないってことですか。そんな、そんなもんやっていけないですよ。人生が楽しくなくなりそう。ちょっとみんなの暇対策知りたいね。どんな仕事。いや、僕はそう暇対策じゃないですけど、なんかそれこそ僕そのあれ買いたかったんですよ。今はその au pay あるじゃないですか、はい、au pay にも還元サイズとしてて2月から、でそれに合わせてなんかその基本的に購入金額の 20% 還元で、マックスうまくいけば7万まで還元できるんですよ、今。でそれのこの機会を利用して僕任天堂スイッチ買いたかったんですよ。わー、いい。買いたかったんですよ、はい、今全然入荷しないんですよ。結局なんか中国で作ってるみたいで全然入荷しないんですよ。 iPhone もです。 iPhone も入ってこないから今全然入荷、そうだから買えないんですよね。この機会に買ってやろうと思ったんですけど、iPhone もこれ店舗ラスト1台だったんで、だから入荷未定でって。多分中国で作ってるものとかが意外にずっと入ってこないと。服とかも多分あるかもしれないんで、結構あるじゃないですか。確かに靴とか服とかも結構あるじゃないですか。あ、でもなんかニュースでやったのは春物が入ってこないみたいな。あ、なんかありますね。で逆に夏物先に売っちゃうみたいな。あ、そう、あるらしいですよね。だけどなんかそれはちょっとありますかね。なんかカメラが起動しちゃった。はい、なんかその
とはなんか家ですることって言ってもですね、なかなかゲームしかすることない。そうなんです。ゲームするか YouTube 見るか寝るか。スリルレロ見てますって来てる。 ありがとうございます。僕見てますよ、スリルレロ。マジですか？ありがとうございます。僕まだ今年釣り行けてないんですよ、逆に。私はあの沖縄行って、はい、その後限界茶で釣り行った以来行ってないです。あ、そうなんですね。あ、じゃあまだ2回なんですね、今年。そうなんですよ。今年釣り行きたいんですけど、まだ1回しか行ってなくて、1回も行ってないんですよ、今年入ってからは。釣り行きたい。釣り行きたいんですよね。もうみんなで行きますか。4時内で、ね、4時内で。よくこの話最近してっけど。確かに4時内の昼間バージョンみたいなんです ね、 いいよね、昼間。それか撮影したのそれも流す、流す、ね、ロケはしたいもんね、ロケ。あ、いいですね、ロケ。めちゃくちゃ面白い。だからなんか4時内のなんかその、まあ、1時間分かるじゃないですか、大体、うん、30分ロケを流すっていう。いい。それか流しながら実況入れるかっすよね。ああ、それもありですね。やばいね。ワイプ入れます、ワイプ。あ、いい、面白そう。なんか今年したいっすね、なんかそれこそ本当に中継じゃないけど、なんか4時内なんで音楽関係のなんかフェスとか行ってみたみたいな。ね、してみたい。それも、それもいいですね。リポーターしてもらうみたいな。やりたい、やりたい。リポーターしながら多分飛んでってるかもしれないです。ダイバー。うん、やりたい。ダイバー、ね、いいですね。なんかそういうのもありですね。ほら、ロケ見てみたい。ねえ、絶対楽しいですよね。なん、そうですね。いやでも釣りやりたいな。でも僕釣りしたいですけど、ガチガチ釣りやりたがって、うん、趣旨が変わりそう。でもなんかフェスのやつもそうですね、なんか面白そうですけどね、うん、でもなんかフェスも中止になってますからね、今いろいろと。まあまあ、でもその夏とかだったらまあどうですかねとか言うと分かんないですけどね。確かに確かに。釣り堀行けば確実かも、うん、確実っすよ。釣り堀どこにある？でも釣り堀行くんだったらもう海釣り公園行った方がいいじゃないですか。あ、そうですね、海釣り公園です。釣り堀行くんだったら、この前は玄海町で穴釣りしてきました。穴釣り、うん、面白そう。めっちゃ楽しかったっす。テトラポットとか。あ、そうです、そうです。岩の間とか、はいはい、めっちゃ釣れます。今年の、こと今年の福袋で買ったんですよ、僕、穴釣りセット。やば、うん、あのなんか3000円で買えて、全部セットで、あのポイントで、ね、あの福袋で、なんかいいかな、これ買おうと思って。そんなのまだ使ってないんですけどね。あ、かぶせるよね。もうちょっとこう。いやいや、ちょうど、ちょうど買ってたからですね。何が釣れるの、ちなみに。なんか銀ポ、銀ポ、なんかうなぎみたいな。うん、銀ポ、うなぎみたいなやつ。そうそうそう、なんかめちゃくちゃ生命力が強い魚で、そう、なんかうなぎみたいな、なんかちっちゃいこんくらいの、なんか こんなになってるやつとか、なんだっけ、アラカブ？アラカブ、そう、アラカブは、そうとか釣れる、ね、味噌汁にしたらめっちゃ美味しい。うーん、とか、銀ポも食べれる？銀ポ食べれます。天ぷら？天ぷらでだったっけな、うん、がめちゃくちゃ美味しいらしいです。食べたことないんでちょっとあれですけど、銀ポ私もないんですよね。美味しいらしいです、うん、かな。あと何ですかね、なんか音楽関係で中継できそうなのなんかありますかね。音卓行けたらいいなと思ったけど中止になりましたもんね。そうだね、うん、ああ、音卓レポみたいな感じもあれですね。音卓レポ、音卓をレポするみたいなの面白そうですよね。楽しそう。四次元中心に。面白そうやね、めっちゃ面白そう。どうも、それはアナル天国の時もそういう話出てましたね。あ、出てましたね。結局四次大学儲けずだったけど、確かに来年こそはって感じかな。ぜひぜひぜひ、来年はぜひねえ、うん、はい、まあ、別に何でもいいですけど、トークでも何でもいいんで、もう今から開けときますよ、なんなら今から開けとくよ。さすがです。そうですね、なんかやっぱ来年も しようかなって感じですか、やっぱ今のところは。うん、来年またやろうかなと思います。いいっすね。まあ決めてない。まあそうですね、まだ決めてないけど、まあそうですね、なんかこっちにカメラ、めちゃくちゃ地形、こっちのカメラライトちょうどいいわ、ちょうどいい、ね、こいつが非常に漏れてる、そう、ちょっとライト明るくしてみるとか。あ、それできるんですか。うん、わー、マックスで、めちゃくちゃ漏れる。あ、ほら、こっちめっちゃいい。あ、こっちいいのがいいかもしれない、ね、私のアホ面が。お、なんか真面目なコメント来てます、はい、無観客配信はあり。
あ、でもそれやってる人いますよね。いや、無観客配信でめっちゃくちゃ良かったのは、まあ、みんなさんを見た人も多かったかもしれないですけど、やっぱナンバーガールもすごい良かったですね。あ、ナンバーガールもめちゃくちゃ良かったですね。あの森山未来が出たのも含めてめちゃくちゃ良かったですね。 あれはめちゃくちゃ良かったですね。森山未来があの思い出 in my head で踊ってた時はめっちゃ良かったですね。やばい、あれ映画でしたね、まさに、うん、ね、ぶっ飛んでたちゃんと。あれめちゃくちゃ良かったですね。どうなん、ありなんかな。ありじゃないですかね。ありだけど、やっぱお金かかりますもんね、結局それするのにいろいろですね。ある程度やっぱ規模がないとダメだよね、うん、確かに。ここでそれやっても正直別にってこう客観的に見て思っちゃう。いいですけどね、いいけど結局それになんか、まあ、費用に対するそのあれができないとちょっと厳しいとかありますよね。うん、やっぱメジャーアーティストだからある意味できるってとこもあるじゃないですか。確かに、そういうのって確かに多分なかなかインディーズでそこまでって難しいですよね。まあ多分そういう人たちって多分その無観客というかあのインスタライブとかしたりしてますけどね、ちょこちょこですね。無料配信は有名だからできるやろうねって。やっぱそうだと思いますね。うん、間違いない、ね。確かに。じゃなかったら結構よくやってるのやっぱ最近はやっぱインスタライブですかね。インスタでライブ配信というか、うん、まあライブそのライブハウスでっていうよりはどっちかというとスタジオの多いイメージですけど、そういうのって。うん、あと弾き語りとかですね、はいはい。そういうのはどんどん増えていくんじゃないですか。またこれからもですね。この時期。暇に決まったからそのなんかすることないっていうかそのうまくできないバンドマンとか弾き語りのインスタライブを上げたりとか多くなるんじゃないですかね、これからもまだと思いますけどね。確かに有名人のインスタライブは最近多いっすね。ああそうなの、ね、うわーって思いますもんね。結構見たりする。あのでもバイトなんですよその時間いつもだいたい夜なんで。何やってると思いながらバイトしてます。バイト中やもんね。 その時間はね。あれって1日ぐらいどうなんですか、残ったりしないんですか、その場で終わっちゃうんですかね。アーカイブ残せば、うん、アーカイブっていうかなんか、うんうん、残せば24時間見れるんですけど、うん、本人がもう削除しちゃったら見れないです。そこはアーティスト次第ってことですね。そうそうです、そうです。どんたくさんもなんかインスタライブ的なことしてほしいよ。何するんですか。僕、どんたくチャンネルありそうじゃない。僕何します、何します、何します、自分の冠番組何しますかね。どんどんなんか何やりますかね。どこでするかにもありますよね。ほんほん、家、でも家ベッドの上で。いや絶対それと僕もゲーム実況しますよ。もうあー楽しそう、ゲーム実況してみたい。いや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 、なんかもうそれ自分を映してなんか話すんだったら多分ゲーム実況動画とも撮り始めますよね。 そっちの方が楽しそうですもんね。私めちゃくちゃ雑談ならやってます。喋ってる、喋ってます、雑談、インスタライブかツイキャス、ああツイキャスやってます。結構見てくれる。意外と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 すごいよね。でもそれね楽しいっすよ。なんかあでもなんかいろいろめっちゃ来てますよ。かおりちゃんと雑談したいって。楽しい、雑談、今日雑談全員いいぞ。いやマジマジ、うん、もういっぱい来てた。かおりちゃんセクシーとか来てる。えなんでなんでなんでって言われる。これ最高が、肩が最高な、これね。視聴者数増えるからそれ。本当にこれで増やしていきます。ここだけ映しておきましょうか。ところで映ってるのこっちからこう。そうですね、全国のライブハウスが閉店しないか心配ってありますね。ね、これについてちょっと話そうか。どうですかね、やっぱ閉店しちゃうとこあるでしょ。これってだけじゃなさそうですけどね。意外に結構厳しいので、でかいとことか中規模、うん、中規模とかの方が多分は結構きついと思う。きついと思いますね。いや意外に小規模の箱の方が、うん、なんか意外に生きてる、そう、やれてる。そっか。これなんかね、そのやっぱ扱うアーティストの層でまずある程度売れてたらやっぱ影響力大きくなるから当然もう中止しなきゃいけなくなるよね。なるほど。を扱ってるところはに出てもらってるライブハウスはめっちゃきついと思う。だと思いますね。ブッキングをしないレンタルホールの色が強い箱もう結局ですね、だと思います。自力で営業入れてない時はめちゃくちゃきつい。あ意外にだから150ぐらいの規模のとことかだったらそこまで多分意外にまあまあ多少あると思うんですけど、まだそっちの方が大丈夫じゃないかな。意外とね生き延びれる、こう生き延びれる道があるというか、ね、逆に言ったら300ぐらいから500、600ぐらいのとことか、まあそれ以上も多分そうだと思うんですけど、のが絶対大変だと思います。うーん、確かに、はい、なるほど。吸っちゃうからな今日。どうぞどうぞ。吸っちゃっていいだよ。どうぞどうぞ、雑談ですから今日は。夏まで続くと辛い。これはもう分かんないですもんね。これね。いやでも意外となんかもう
ゴールデンウィーク明けぐらいにはなんか収束してそうですけどね。これ読めな予想ね、読めなさすぎて分かんないですね。確かに。そうですね。だからライブハウス、まあライブハウスだけじゃなくて、そのイベント会社とかも大変だと思うんですよね。きついでしょうね。飲食店も結構来てますからね。うん、破産してるとこあるらしいですもん。あ、そうなんですね。なんか団体狙いのとこはもう、そっか、バンバン全部予約なくなっちゃう。そうなんですよ。ホテルとかも危ないみたいな。うん、ああホテルとかって、そうそうそう、まあそれであのなんですかね、ホテルも付随してかもしれないですけど、やっぱそういったなんかあの、うん、アトラクション、ああ、はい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 、はい、まあ、ディズニーとかもなんか4月までなってないですか。確かに。ああいうのも卒業旅行で行くって言ってた。そうなんだ。甲子園も今日決まりましたね、中止になる。かわいそうにその世代の子たち。かわいそう。辛い。今年のだけ3年生とかちょっとかわいそうなの。私の選抜も中止になってじゃないですか。で今年夏も甲子園あるけど、ほらまだどうなるか分かんないですけど、オリンピック次第ではオリンピックに全部話題取られる可能性もあるでしょ。オリンピックあるんですか。いやまだ分からんですね。今日もそこもちょっと気になってる。いやもうそれかまあちょっとなんか延期になったりもあるだろうし、中止の可能性もあるだろうし、そこはまだ全然分かんないですけど、ね、オリンピックはやらないとダメくないですか。だから日本経済がまあそうですね、もうおかしくなってる。おかしい、もうダメダメダメ。だけどなんかそのなんていうんですかね、ほらあの日本ができても世界的な他の国々が来れるかって話もあるじゃないですか。確かに。だからそれもあるから、なんともしかしたらさっき言ったようにね、延期とかが一番いい線なのかもしれないですけどね。そう考えると、いろんなところこと考えるとですね、中国の選手とか、うん、外出れなくないですか。だっていや、もうそれはもう問題ないですですよね。、うん、まあ、中国とかよりも多分ヨーロッパとかね、まあ、多分そっちの方がひどいですもんね今。そうなんです。イタリアとかですね。イタリアなんか見たな、うん、ニュースでめちゃくちゃ広がってる。まあ、まだまだこれからどうなるかわかんないからですね。ちょっとこれはまだ何とも言えないですよね、今後。みんな Uber Eats めっちゃ利用してる。あ、確かに Uber Eats の人忙しそうですもんね、めっちゃ。仕事めっちゃ多いから、ね、そう稼げそうっすけどね。逆になんか Uber Eats をこれ注文して食べてもよかったっすね、ある意味。それありだね。確かに。なんかちょっとピザ食べたい。あ、ピザーラ。僕ウーバーイーツ使ったことないんですよね。あります。私もない。 あります。めっちゃ使っとったっすね。あ、マジですか。え、でもなんかあれ送料高いみたいな聞いたことあります。送料高いところもあれば安いところもあって。あ、そうなんですか。僕はまあその安いところをメインでめちゃくちゃ頼んどったっすね。ちゃんとなんかあったかいまま来ます。あったかい、ただたまになんだろう、こう汁がこぼれてたり。あ、の時はあります。汁こぼれたりする。それ嫌くないですか。頑張ってほしいけど。たまに箸忘れたりとか。あ、おいみたいな。プロじゃないからな。確かに確かに。その話聞くとやっぱ汁物はなんかウーバーイーツしづらくなりますね。そうだね。出前でいいっすね。じゃあウーバーイーツっていうより出前取ってるとこでちゃんとしたとこ。ピザラでいいですね。もうピザラでいいですね。結果普通に出前なんです。そうそうそう、ピザラでいいです。全然。確かにウーバーイーツとかでもあれですね、娯楽がこんな時に必要なのになって。そうです ね本当はなんかそういったなんかですね、笑い飛ばせるようなですね、なんかが一番いいんですけど ね、廃人になっちゃいそうみんな。ねえ、あんまちょっと考えてない人多いよね。ちゃんと考えた方がいいよね。確かに。これはもう誰でも思ってると思うけど、ちゃんと考えた方がいい。意外と人いないから外出ても完成しないっすよ。絶対知らんけど、知らんけどって。あんまり無責任なこと言えないんだけど。ね、あんまり無責任なこと言えないんだけど。でもかかる人はかかりますから、もう、インフルエンザと一緒っすよ、マジで。メンタルですね。そう、メンタル、メンタル。ちゃんと手洗いうがいしとけば大丈夫です。そしてあの美味しい空気吸いにじゃ登山とかしたらいいんですよ。登山とか。確かに。登山とか、ね、登山とかしたらいいんですよ。登山とか登山とか登山とか。あの登山しかない。空気吸いにですね。いろいろ来てますよ。まず濃厚接触がエロく聞こえるのは俺だけじゃないはず。ん？何ですか？あー待って、それなんか知ってるぞ。知ってるぞ。知ってるぞ。濃厚接触。字面エロいもんね。濃厚接触ってどういう意味ですか？こういうことですか？もうずっと一緒に喋ってるってことですか？まあ多分そういうことでしょうね。気になるね。医療用語なんかな。濃厚接触、私それ近さどこで見るのかな。ちょっと待ってください。これツイッターで見たぞ。濃厚接触ね。濃厚接触。まあでも普通に多分この多分なんか俺でもニュースで見たの。同じ空間にずっと一緒にいるってことですね。もちろんライブハウスでまあ一緒にいて、でこの何人かが別のライブハウスでまた
そこでも一緒にいる時みたいな書いてあります。ね、1メートルから 1.5 メートルの距離感で、これじゃないですか、もうこの距離感で、これ濃厚接触、30分以上共に過ごすことを、あ、濃厚接触です、完全な濃厚接触めちゃくちゃ濃厚接触。だから多分友達とかとご飯食べに行ったらそれは全部濃厚接触ってことですよね。でもコロナって肺炎なんですよね。肺炎だね。肺炎というか肺炎の種類、肺炎の種類というよりは、もともとコロナってその基本的に風邪のウイルスで、で普通の風邪もコロナなんですよね。ですよね。でそれの 37.5 度以上の熱が 4,5 日続いたらちょっと疑いありみたいならしいです。でコロナのその亜種というか、そのちょっとなんかとな特別にちょっと厳しくなったら、例えばちょっと前で言った SARS とかそういうのも、うんうんうん、あれもコロナの、その特異は今回と同じような感じですかね、言ったら。でそういうのなんで、何でも普通に多分風邪でさらにそこからの多分なんかそのひどくなって肺炎って意味だと思うんですよ、多分。肺炎か、それって空気感染とか関係あるんですかね、コロナって。でも風邪だから、そっか、そうですよね。嫌だな、怖いな。それからインフルエンザよりはそれが強くないっていう話は来ますけどね。コロナってお酒があるじゃないですか。あ、思った、なんでコロナにつけたんやろう。だからそのうちもお酒出すお店なんで、コロナくださいみたいな、みんながザワザワザワみたいな、コロナコロナ、ね、そう今コロナ儲かってるかな。多分儲かってそうじゃないですか。いや、みんなだって売ってるもん。そう、いや結構だから全国世界的に言ったらやっぱ売り上げ落ちてるらしいですよ。そうなんだ、敬遠されちゃう。ほら日本だけじゃないじゃないですか、言ってるの、うん、世界中売ってるから。世界中で結局あんまり、日本ではどうか知らないけど世界中で言ったら落ちてるらしいですよ。だってなんかライブハウスどうのこうの言ってるけど、多分コロナ社が一番今大変なんじゃないかな。確かに、かわいそう。ちなみにあのコロナホテルっていうのもあるんですよ。大阪ですっけ。大阪にもありますね。知ってる、そう、なんかキャンセルばっかって言ってましたね。でも逆に考えてください、それだったら逆に泊まりたくないですか、安くなるかもしれないから。でも今飛行機安いらしいですよ。あ、飛行機も安いのか。そう、安い、コロナで。そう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 、まあ、今の時期やっぱ海外行くのはさすがにちょっとあれかなと思うんですよね、なかなか。だから国内だったら確かに北海道もちょっとあれかもしれないですけど、今はですね。どうしてやっぱ北海道が一番多いじゃないですか、外人が多いってことですか。あと感染者がやっぱ北海道だから。そうなんですか。ダントツで北海道が多いから。へえ、多分その寒いのもあると思います、多分。北海道が多分一番ダントツで感染者が多いから。知らんかった、それは。だからじゃなかったら結構今行ってもですねいいと思うんですけどね。でも今あの逆手にとってスノボシーズン、はいはい、2月がだったからめっちゃ行ってる人いました、知り合いで。北海道に行ってる人が。だから今年はだから北海道とかの結局今年暖冬もあったから、かなり多分ダメージ受けてると思うんですよね、そういった観光業、スキー場も含めて。本当に本当にだからその雪祭りのちょっと前ぐらいもう全然雪がないって話も聞きましたね。やば。だから今年は来てますよ。本当ですか。なんかイベントのことも気にしてる人いるね。イベントやると悪く言われる風潮をどうにかしたい。確かに。そうですね。それはちょっとあれですね。こういう時だからこそやっていいと思うんですけどね。結構まあちょっと自分も結構関わってるんで、ちょっとそうですね。イベンター目線どうすか。僕来月イベントなんですよ。どうします。今のところやるつもりでいます。結構なんか僕ら周りは基本的にはやってるっすね。その状況次第ですけどね、もちろん。これから1ヶ月どう変わるかどうか分かんないんで、今のところはします。ね、はい、全然まだですね。まあ、もう1ヶ月何が起こってるか分かんない。濃厚接触希望ってやめましょう。来てもらったら濃厚接触できます。確かに確かに。来て、もう次の子30番の方とかもやばいもんね。みんなで濃厚接触すれば怖くない。やばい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 。それはちょっとあれですね。それはあんまよくないので、ね、薬がないからな、怖いよ、うん、そうだね、薬がない ね在宅なんですよ、それ。自宅ワークの私が通ります。いいっすね。いや今ほらテレワークっていうので今なんかやっぱり自宅で仕事してっていうのはやっぱこの木でやっぱなんかそのやっぱり増えてるらしいじゃないですか。そういう仕事ができる人っていいっすよね。何の仕事か分かんないですけど、確かに家で仕事できるなら、それはそれで、だから逆に言ったらそれでまた新しくなんかその、まあ
これを機になんかいろいろその試せ仕事の内容を試せるっていう機会でもあるのかもしれないですけど、そういう意味ですね。在宅ワークもできるそのを試すとかですね。ああなるほど、うん、まあその企業としてもそういったなんか新たないろんなさっき言った実際通勤とかもそうかもしれないし、そういうなんかそういうなんか新たな取り組みを今試せる時期なのかもしれないですけどね。なるほど、ある意味企業としてはそこら辺もなんかチャンスとかなのかもしれないですけどね、そういうのもいろいろと今後のことを考えた、こういう時じゃないとなかなか試せないじゃないですか、変なこと。そうですね、確かにかなりきっかけにはなると思う、うん、だけどそれもその結局なんだろう、まあ、どの仕事も言えるのかもしれないですね。ライブハウスとかも今の時期だからこそできることとかあったりするじゃないですか、ね、でも、うんさっき店長とも話してたけど、なんかこの時期では逆にもうメンテナンスしてしまうとか言ってたじゃないですか。あそうそうそう、あ、ね、何しよっかなってなるの。確かにメンテナンスしたり、ね、今からだったらまあ5月6月7月前に向けてね、うん、こうブッキングいっぱいして、うんうんうん、今多分ねどこのライブハウスもそれしてると思う。なるほど、そうだから何でもそうかもしれないですけど、まあ、なんか今で仕事ともに関してもやっぱ今できるやり方でいろいろ試したり、うん、なんか新たなこと挑戦してみたりとかもありなのかもしれないですけどね。確かに。そういうところに楽しみを見出していくっていうのもちょっとあるのかもしれないですけどね、難しいですけど仕事のそういうところもあるからさ。来ました、トイレットペーパーの話。あ、トイレットペーパーないの？ないよ。ないない、買いに行きましたもん。買いに地元まで。マジで地元が唐津で、福岡どこも売ってなかったんで、たまたまその地元に帰る予定が用事があったんで、地元帰ったらめちゃくちゃ売ってて、いやでもなんかその唐津なんですけど、唐津市内のコスモスはもう開店前から並んでて、ああそうなん、みんな集まってくる、もう並んでて、でも私ちょっと外れたとこだったんで、そうで、その地元一番家の近いコスモス行ったらめちゃくちゃ売ってて、でもお一人様1点みたいな、あだったんで、それ抱えて福岡まで持って帰って帰りました。あ、本当そこら辺とかしかない、もう市内はないんですか？そう、もうないっすね。なんか思いますね、日本人って踊らせやりやすいですね。そう、なんでもアホっすよね。踊らされすぎですね。なんか買い占めても別にいいんですけど、本当にない人が困るからやめてほしいんですよ。絶対に買い占めないでほしい。そう。そうね、えトイレットペーパーないのはえぐいもんね。いやマジ、しかも女子としてはないと困るみたいな。そうだよね。そうだからもうあの2倍巻きのやつ買って帰りました。もうそうお得な。そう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 、いい結構何でもないってあったり、マスクはマジでないっすね。マスクないっすね。マスクはもう、もう買えないと思いますもんね。もう、そう、もう買えるものじゃないと思って、もう当分で、なんかマスクを取り合ってなんか店の中でなんか喧嘩になってたみたいなのもあるらしいです。やばいよね。 そう、うん、そこまでしなくていいのに。そうですね、かかんないよどうせ。知らないけど。いいよ、もう今日は無責任に発言しますから、ね、かかんねえからって。なんかちょっと前になんか米もないって、なんか米がたまたま見つから、いや見つからなくてって話をしてて、あの飲食店で食べてた時になんかそんな話してて、うん、実際なんか思ったとなんかある場所しかなくなってただけで、うんうん、他のとこ行ったらあったりしたらしいんですけど、なんか、まあ、米だけじゃないと思うんですけど、まあ、それでなんかね、この子供たちも休みになった件とかあるかもしれないですけど、なんかそのカップ麺とかそういうなんかそういうのもなんか結構なんか数が減ったりとかありましたもんね、ものがですね。確かになんかこのコロナに乗っかっていろんなものが売ってないのは困る、うん、一人暮らしの身としては、うん、まあそうですね、そう制約なんかいろんなとこからもらえば なんとかなるんですけど、うん、でもなんかトイレットペーパーないとか聞くのもちょっと恥ずかしいじゃないですか。でも逆にこの時期やったら結構なんかみんな助けてくれると思うんですけどね。まあまあ逆に、うん、逆にそれこそあのアーリービリーバーズのね、はいはい、あのライブハウスあるじゃん、そこの音響の子が新しく入って、その子、はい、長崎からこっちに引っ越してきて、来たらしいよね最近、うん、トイレットペーパーがないから、ね、うん、みんなからトイレットペーパーを分け与えても、素晴らしいと思って。確かに、そうです、そういう助け合いって大事ですよね。大事持ってるやつがあげるっていう、別にトイレットペーパーは別になんかちょっとなんか自分のとこ何個あればやっていけるじゃないですか正直。うん、なんか僕もうやばいんすよ、もうあとちょっとしかない、あげましょうか。あ、僕もあげますよ、あげますよ、全然唐津さんのやつ、唐津さんでいいならあげますよ。これ一人1個でもさあげたら全然、例えば 4,5 人おったら5個もらえることだし、確かに全然5個あれば十分じゃない。2倍巻きのやつあげます。もうマジもらっていいですか。いいですよ全然。なんかそういうどうしようか、めっちゃ考えてるんですよ。うちにもいっぱいあるじゃん。
ストックマジで、うん、なんかいっぱい結構入ってますね。でも全部一個一個拾っちゃおうかな、うん、福岡のバンドも自粛しようという意見が強いな。どうだろう、僕個人的にはそこまでないと思いますよ。ね、意外とないですね。うん、普段ね、さっきも言ったかもしれないですけど、別にあのメジャーどことかじゃない限りはそんなに、ね、多分あんまり、うんうん、そこまで気にしない人の気にしないわけじゃないけど、そこまでっていうその考えてる人少ないのかなと思いますけどね。うん、もちろんいるのはいると思いますけどね。うん、はい、思いますね。基本的には気にしなさそうな人。なんかでもそうだ、俺らでも偏ってるからな。あんまりこう偏ってる、まあ、ただあの自分が思うのですけど、確かにあのなんだろう、そのこれ100人、例えば100人のライブハウスで100人ぎゅうぎゅうに入ってて、もうなんか押し合いとかなんかもういろいろなんかもう叫んだりなんかうわーってやってるライブはうーんって思うのは分からんでもないかもしれないです。そこはちょっと分かるかもしれない。汗もよだれもバシバシやばいっすね、それはそういうのは確かにあれかなと思います、うん、じゃなくても別に僕も自分のイベントみたいなしてるとき思うんですけど、自分のイベントから全然そういうのないんで、うん、最近イベントとかやっててもだから全然そういうのは大丈夫かなと思うんですけどね、はあ、ドンタクさんに質問来てます。あ、なんですか。ドンタクさんは大阪のあのライブハウス行ったことある？あのライブハウス多分僕の予想なんですけど、多分あれってビジュアル系とかの箱なのかなと僕思ったんですけど、あんま聞かんすね。僕は全然知らない、うん、僕も全然多分普通のバンド界隈というよりは多分ビジュアル系とかの箱なんじゃないかなと僕思ったんですよね、あの箱。それかなんかジャズ系なライブハウスなのか。そもそも多分あのライブハウスの名前全く聞いたことなかったんで、大阪のライブハウスとかやっぱり、ね、結構名前聞くけど聞いたことないんで、多分自分とかとあんま会話違うと思うので、おそらくビジュアル系のライブハウスじゃないのかなとか、そういった予想ですけどね。予想ですけど、予想です、うん、あ、どちらそっちの色が強い箱みたいな、はい、それかもジャズ的なのが強いのかもしれないし、ちょっとわかんないですけど、と思いましたね。はい、あんま聞いたことないですもんね。コロナビール億単位の損失があるらしいです。めっちゃ大きい声出た。そうなんだ。かおりちゃん何飲んでんの？私麦ウーロン。麦ウーロンだけですね。飲んでます。収束したらフェスやってくれって。収束したらってどうなんですかね。収束のなんかこの基準っていうか、あれわかんないですよね。どうなったら収束なんだろうっていうのは、まあ、1週間、2週間忘れた。でもなんかインフルエンザみたいな感じですかね。いや、それよりも多分この場合、今回の場合で言ったら多分1週間、2週間で感染者がほぼゼロっていう値が出ない限りは多分収束って言葉使わないんじゃないかなと思って、ね、そうか、ワクチンができたらとかですか。いや、できても多分ならない。収束じゃないよね。多分先言ったように多分大体2週間ぐらいだって言うじゃないですか、大体あの今の話で、うん、あの体内の期間みたいなのが、はい、だから多分潜伏期間が大体2週間ぐらいって言うから、そう考えるとやっぱ2週間ぐらいで感染者がゼロっていう状況が多分それになるのかなと思うし、あくまでも国内ではって言葉を使うと思います、その時ですね。ああ、なるほど、うん、で国内で多分出なくなったらもう当分入れないんじゃないですか、確か誰も。あ、その国いろんななんかもう、なんですかね、鎖国じゃないけど、やだー、あんまり人を入れないんじゃないかなと思いますね、もしかしたらですね。それはそれでちょっと嫌ですね。嫌ですけどね、もう分かんないですよ、どうなるか。ちょっとまだ全然対応分かんないがどうなるか。あれですよね、韓国行ったら2週間。あ、そうだよ、隔離。隔離ですよね。逆、来たら。あ、1回2週間隔離。あれですよ、だから韓国行って帰ってくるときは、うん、ってことですよね。そう、中国とかもそうだけどね。そう、うちのお姉ちゃんがその卒業旅行で韓国行く予定だったらしいんですけど、うん、それがあるからもう中心って、うん、あ、そうなるよね。ただまあそれは仕方ないかなと思いますね、今の状況を見ると。仕方ない、うん、特に中国、韓国は今だと仕方ないかなと思いますけどね。韓国楽しいんですよね。楽しいよね、うん。自分もなんかそういうのもあるからなんかね、楽しくないですよね、遊びが、うん、遊べなくなってる感じが楽しくない。コロナ嫌だ。わかります。マスク高すぎ。マスク、あ、
転売ダメ、ドンキで2点目以降9999円みたいな。あれトイレットペーパーじゃなかったですか。マスクです、マスクです、はい、そうそうそう、1点目は普通の値段で、2点目以降は9999円プラス税込み、っていうのがツイッターで流れてました。面白いんですよ、はい、なんかでもこれいい、それいい打ち出し方だなと思います、うん、ね、なんか気の利いてる、頭いい。福岡の繁華街どんな感じ。あんまどうですかね、中洲とか人減ってるって言ってました、ね、あ、今泉も少ないっす。やっぱ少ない、そう、うちのバイト先今泉なんですけど、うんうん、全然外誰も歩いてないです。やっぱそうやね、なんか常連さんが来るか、そうなんか行く予定だった店がそのもう人数が増えると、うんうん、あの閉めますみたいな感じで、だから空いてないからうちに来たみたいな、うん、人も結構います。で多分これからの時期、いや3月末から4月の初めに過ぎたり、あの歓迎会送別会とかが多分軒並み全部ないでしょ多分、うん、おそらく、おそらく全部じゃないと思いますけど、およそないよ、ね、ああでそう考えるとやっぱそこ今結構書き入れ時と思ってると思うんですよ、飲食店とか、うん、特に居酒屋とかはですね。でそこがなくなるのはちょっとありかなと思います、ね、確かに。でも送別会とかなくなったらちょっと悲しくないですか。送られる側としてあなくなったんだみたいな、そのまんま行かないといけないから、ね、そう最後ちょっとなんか悲しいですよね。かなり悲しいよそれ。もうなんかそういう時はもう職場でしんみりとなんかするっていうじゃないですかね。そうですよね、弁当食べるやら、まあ、飲むやらわかんないですけど、ね、確かに。香里ちゃんと飲みたい。飲みましょう、ね、遊び来ていい、マジ遊び来て、お酒の音がたまらん、うん、あれかカランカランカランって、うん、ちょっとした ASMR 感いいですね。 ASMR 耳気持ちいいやつ。あ、そう、ああ。あるんだ、ね、あれでもゾワゾワってしません？ ASMR あれやったことないけど、こう耳かきとかされてる感じになるんだよ。あ、なるほどっすね。なんかそのなんだったっけな、なんか YouTube でそういうのがあって一回聞いた、うん、イヤホンつけて聞いたんですけど、うん、おおってなってすぐ消しましたなんかダメでした私そうそう、おおってなって す,、ね、すぐやめました。なんかあるらしいですね、僕も聞いたことないけど、あれ聞きました。あれ聞いて面白いですね、すごい。あれは本当に、うん、遊園地にこうなんかねコンテナの中に入って、ま、真っ暗なんだけどヘッドホンだけつけて遊ぶっていうアトラクション、知らないなんかそういうのある。そうなんですね、面白そうですね。いや面白いですよ。でそれ怖いやつ、うん、バスジャックされるみたいな、やつを真っ暗なんだけどこうずっとヘッドホン聞いてる、マジで超リアル。こう、紙袋とかをねぶわってかぶせられる。怖い、こうマジかぶせられる、うん、え私無理だ。あーもう無理か、無理です。お化け屋敷入ったことないっす。めっちゃ無理じゃん。怖くて、うん、めっちゃ無理じゃん。そう、なんかお化け屋敷、なんかその遊園地にトロッコ乗ってイヤホンあなんかヘッドホンつけて一周回るだけ、うん、ただトロッコで一周回るだけのお化け屋敷があって、うん、あれでも無理でした。あの店員さんにこう出発する直前に、うん、これイヤホンっていうかこれつけなくてもいいですかって聞いたら、あ全然いいですって言うけど、ずっとこうやって楽しみ方よ。そうずっとこうやってでもう終わったよって言われて、終わったと思ったら上からなんか骸骨がバーンって出てきて、それでめちゃくちゃ叫んでめっちゃ笑われました、うん、店員さんに。一番いい客ね。そう、確かにちゃんと反応してくれる、ね、めちゃくちゃ叫んでましたねみたいな、めっちゃ怖かった。ギャーギャー言ってそうやな。そう、私うるさいです遊園地行ったら。ロケは遊園地でしょ。香り初めてのお化け屋敷、ね、無理ありますかね。無理グリーンランドってあるのかな。怖いグリーンランドどんたくと2人で行ってきて、いや怖い僕めっちゃ喋りますよ。めっちゃ喋る。気が散りそう。めちゃくちゃ気が散りそう。もうみたいな、私集中したいのにみたいな。いやマジ怖いからやめてください、本当に喋んないでくださいって言ってるかもしれない、ね。僕逆に遊園地大好き人間なんで、僕ジェットコースターとか好きなんですけどね。怖いのも全然大丈夫です。じゃあ一緒乗りましょうよ。なんで怖い、絶対乗らない。いいじゃないですか、ジェットコースター。楽しいの。グリーンランド2号がめっちゃ楽しいから乗りましょう。2号足ぶらぶらのやつ。足ぶらぶらのやつ。足ぶらぶら乗ったっすけど、行けます。いやだ、3回は乗れます。急に可愛いから。いやだ。
じ選んだね、やっぱこうふわっていう感じやがもうダメなんですよ。へえ、めっちゃ好き。ずっと昔から本当大体無理やり乗せられるじゃあ無理やり乗せましょう。いやもうバイキング系は怖いね。ジェットコースター楽しいけどバイキングはちょっともうまたみたいなもういいみたいな気持ち、いつ終わるんだろうみたいな、うん、あれ確かに怖い。一回やったあれよ、面白かったですけどね、あの USJ のあのフライングダイナソーってやつがあって、あーなんかはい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 、こうからこう突っ込んでいくんですよ、頭が真正面で。え、どういうこと。普通だったらジェットコースターでこう普通にこう座ってこう行くじゃないですか、うん、でこうやってこう履歴じゃないですか、あ、はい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 、頭から行くんですよ、うん、こう登ってってこう落ちていくんですよ、頭から進んでいくんですよ、頭から突っ込んでいくんですよ。でもグリーンランドもありますよね、なんか真上に登って真下に落ちて、あのメガトンですね、あ、メガトン、メガトンあれ楽しい。全然楽しくない。なんで楽しくないじゃないですか。あれそう、上行って真下に落ちてこう進んで今度後ろ向きに行きますので、ぐるぐるぐるって回すことめっちゃ楽しい、めっちゃ楽しい。リョウが死んでしまうな。思い出しましたよ、修学旅行のこと。小学校のこと。ちょっとコメント拾おうかな。はい。家族から外出禁止令出て辛いおじさんです。へえ、それはもうかわいそうに。確かに外出しかしてない。あ、確かにあの LINE とかで両親からライブハウス行ってないよねって来ます。へー、来ました実際。自分もそうなんだ。何も心配されてないっす。自分も来ましたね、 LINE で。親から来ましたね。マスクは食ってきてくれた。優しい優しい。ありがとうつって。マスクつけない、トイレットペーパー送ってくれたってするの。トイレットペーパー言わないといけない。そうですね、トイレットペーパー送って、うん、確かに。やっぱでも多分これ結構なんか他の人もツイッターも、うん、あのなんかツイッター見てても他の人も同じような感じでつぶやいてる人いたから、多分同じこと言われてる。ライブハウス関係ってこういうなんかライブとか行ってる人あるあるじゃないのかなと思うんですけどね。あるあるかな。うちもね、まあ、うちの親も気にしてくれたけど、へえ、うんうん、やっぱ、うん、ね、どんな気持ちだろうね、その関係者を子供に持つお父様お母様の気持ちがね、なんか馴染みのあるような。うちの親はコロナっていう一文字すら出てこないですね。何も気にしてない。何も気にしてないです、うちは。うん、最高それ。うん、大丈夫。自由自由。無敵っす。どうせかからんやろみたいな。それぐらいがいいかもしれないですよ。今日コメントたくさん嬉しい。ありがとうございます。確かに。めっちゃいっぱいある。これからの、今から先の経済の方が心配。まあそうですね。心配です。オリンピックもだから今からなんか減税の対策かなんか取るかもしれんって今言ってますもんね。まあどんなのか分かんないですけど。なるほど。学生たちが街中でたむろしてる、ね、してますね。まあ暇だからな、春休みだし。ただ今春休みって形じゃないんですけどね、まあ、実際春休みみたいなもんなんですけど、大学生は春休みっすね。あのやっぱその休校になってる小中が出がなんかね、カラオケとか例えばそんなところに遊び行くのはどうかなと思いますけどね。あ、まあ、せめてねえ、まあ、学校ある時間帯ぐらいはちょっと出ないでおった方がいいよなとは思いますけどね。今もう全部休校なんですよね。全部じゃない、あ、ほぼほぼ全部だ。ほぼほぼですよね。ほぼほぼ全部じゃないかんけど、うん、ね、言ってて音、まあ、コメントいっぱい流してる。ちょっと待ってね、いっぱいコメンテーターどんたくそうですね、僕いつも言われがちですね。コメンテーターポジでガッチリ言ってもらうんでね。あ、僕はもういつもそんな感じなんで、よろしくお願いします。何でもいいですよ。で散髪屋さんの音いいよ、靴磨きの音もいいよ、散髪屋さん。あ、でもハサミの音気持ちいいもんね。チョキチョキ、うん、もう西にやってみようかな。髪切りに行ってないな。髪切り行ってない、今伸ばしてるんです。あ、そうなの、うん、どれぐらいになって伸ばすの。なんかロングにしたいなって。大人のお姉さんになったかなみたいな、はい、ちょっと22になったんで。そうやな。あ、誕生日おめでとうございます。昨日の誕生日でした。ありがとうございます。ありがとうございます。31歳になりました。31ですか。うん、31。見えない、ね、なんででしょうね若い若い、ま、ライブハウスにあの、ありがとうございます。ライブハウスに住み続ける人はあのみんな若くなり、若いですね。やっぱね、年齢わかんないよね、みんな。わかります、わかります。わかります、わかります。どこの店長さんも若く見える。25とか2名。でしょう。全然いけますね。全然大学生ぐらいいける。大学行こうかな。
まだ行きます。わありがとうございます。たくさんのすごい。お祝いコメント。かおりん。はい。かわいいとこあるやん。来てる。イエイ。リアクションが取れるの大事。私はいつもかわいい。かおりちゃんをこう教育していこう。よりいい女になる。はい、なお願いします。いい女になりたい。22歳はちょっと色気のある女目指して、うん、おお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 こうじゃなくてこうなんすよ。セクシーやな。そう。セクシーセクシー。でこうなんか足組んでお酒飲んでみたいな。ちゃんとイメージがあるんや。そう。こうズバズバズバって言える人みたいな。うんうん。そういいなって思う。かっこいい女性とか憧れる。あ、そう、そうです。なんかかっこいいっていうか、こうなんだろう、いいとこも悪いこともなんかズバズバズバっていう人が。うん、好きで女の人とか、そう、なんかそういう人にこうなんか出れちゃう自分がいるから、そういう人になりたいです。憧れてるな。めっちゃ好きなんです。そう。どんな人がもう好きですか。好きな女性の。僕もやっぱ大人な女性は大好き。大人な女性の定義を教えてください。定義なんか。難しそう、ね、どんな人だったなと。何ですかね、こう、まあ、発言はやっぱありますよね。あ、うん、まあ今言ったようにこうズバズバ、はいはい、あと何かこう話すときにこのちゃんとこう相手のことを考えて話してる人。あ自分中心ではなく、そうですね、なんかこう、うまい、うん、やりとりが、うん、ちょっとすみません。下手なお前。すみません。まあそうだね、配慮をしてるところに気づくと、うん、ね、あこの人よ よく見えてるなっていう人は大人だなってね。サバサバしてる人が好きかも。うん、あ、自称サバサバ系ではなく、はいはい、本当にサバサバしてる人。なんか自分で言ってる人いるじゃないですか、うん、私サバサバ系女子だからみたいな。絶対嘘やな。うるせえって思いますもん。マジそうやな、ね、自分で言わないよな。そう、本当に。もうダメ、自分で言ったらもうアウトっすね、うん、そこは。はあ、もうあと10分だよね。早っ。早っ。いや、早い。あっという間の1時間だったね。確かに。いいわ、なんかもうめっちゃ来てる。面白い面白い。セクシータレント行くか。セクシータレントは無理っすね、まだ。カオリに色気は無理って来てる。あ、無理か。諦め早っ。諦め頑張れよ。無理か。もうちょっと髪が伸びたらかな。髪が伸びたらっていう問題じゃないっすね。わかんない。そうですね。どうですか、セクシーですか。いや、セクシーですよ。ありがとうございます。ここだけっすね。いや違うよ。そういうことじゃないよ。ここだけっすね。違う違う。全体的に。全体的に。全体的に。ありがとうございます。お世辞で。お世辞じゃないし。マツコデラックスかって。マツコデラックス確かに。そうだね。好きかも。ね、強そうやしな。好き。確かに確かに。早いな。今日ちょっと香りに主役会やんな。マジっすか。今日あなたが主役です。なんかすいません。最高最高。マジっすか。そんなつもりはなかったから。いつもズバズバ言ってるやん、 YouTube では。結構言ってる YouTube。 まあ思ったことは、え、言ってるかな。お話めっちゃ好きだしね。好きっすね。大好きでしょ。カタルシス カタルシスっていうんですか。なんか喋ってってないと落ち着かないみたいな。はいはいはい。そう、そんな感じです。ねえ、お料理も来てるよ。
坊やいくつよって坊やいくつよ今年26になります。お今25です。坊やじゃないなどうだってなんか絶妙な年だよね。確かに確かに考える年ですね。いろいろ彼女いるんですか。彼女はいないです。いないんですか。結婚願望は。結婚願望はない。ないんですね。おなんかもう結婚とかなんか考えられないですね。わかります。それはわかる。まず相手いないし。わかる。わかる。まあ相手いないし、私も相手いない。まあまあわかります。ええー、そっか。コメントいっぱい。ねコメントいっぱい。ありがたい。あと5分ぐらいだね。そうですね。いいねこうなんか最終的に何の話でまとめていくか。確かに。なオチが。告知とかはどうするんですか。告知何があるかな。特にない。なんかそうだね。まあ、告知は別にいいかな。なんか4次元のホームページとツイッターとかに見てもらえたらそれでいいんで。なんかあるかな。僕はあれかなイベントとあとちょっと最近、うん、あのレビュー書きましたって話ぐらい。あ、それもちょっとしたりじゃん。見ました。はいね、ツイッター。そのドンタクさんなんかねレビュー書いてる。これねタワレコですっけ。いや。あ、違った。あのツタヤ六本松。あ、ツタヤか、はい。そっかそっか。なんかあれどっちか。すごい。ね、あ、こっち近い見せましょうか。そうそう、これすごいね。これ今あの六本松のツタヤ書店のあのフリーペーパーで、あの映ってるかな。フリーペーパーであのなんか春の息吹を感じるディスクってことでですね。あのディスクレビュー今書いてるんですよね。あのツタヤ書店、あ、六本松のツタヤ書店に行ったらあの無料でもらえるんでよかったら。あの3バンド紹介させてもらってて、だいたい1バンドあたり、だいたいそうですね、1ページ丸々書いて3バンド紹介してるんで、まあもし六本松に行く機会があったら、あの出演書店であのフリーペーパーよかったらもらって読んでくれたら嬉しいなと思います。ぜひ読んでください皆さん。はい、ねえ、ドンタクさんね、俺ちょっと見させてもらったけど結構文才あるんじゃないかなって2人に気づいて、導入がいい始まり。はい、あの全然もうあの多分皆さんに1枚ずつあげれるぐらいは手元あるんで、ね、遊びよかったら見てください。ぜひさすがコメンテーターですね。いやいや、めっちゃ考えたんですけどね、はい、批評家ドンタクって来てるもん、ね、よかったら見てください。ぜひぜひ。すごい、はい、ドンタクさん小説家っぽいですよね。いやいや、そんなあれないですけど。いいじゃないですか。ちょっと文豪路線行きましょう、はい、文豪路線。あと、まあ、あのこ の, あのコロナであの、ね、イベント自粛とか言ってますけど、今のところあの4月に1本とりあえず今のところ予定イベントあるんで、はい、あの4月の11日土曜日にあの、うん、ユーテロでやります。おうおう、あの大阪から YMB ってバンドのレコー発のイベントでやって、うんうんうん、あと東京からあのローダデイロマンスってバンドを呼んで、うん、それと地元バンドがあのディープシードライビングクラブ、はいはいはい、あの今日また新しいダイビングクラブですね。でそれであの今ですね、今度あのあのなんですかね、ちょうど今日ですね、新しい EP 発売するってもらってですね、あのすごい今ノリに乗ってる、ね、めっちゃプッシュしてもらってますね、はい、そうですね。それとあとあれですね、あのハチマライザーって地元バンドですね。はいはいはい。それどんなバンドなんですか。ハチマライザーはなんかあのキーチビール&ホーリースティッツとか、うんうん、あの結構なんかなんですかね、まあフォーク系な雰囲気のなんかちょっととか、まああと、うん、なんですかね、あのまあちょっとキーボードとかも入ったりするんですけど、うん、あのすごいなんかゆったりしたような感じので、あのそれこそあのシナプスの子をやってるバンドなんですよね。ああ、そっかそっか。はい、あと小林ファミリーともしてるかなですね、やってる子なんですけど、すごいめちゃくちゃいいバンドで、はい、ちょっと結構バンドメンバーが結構住んでるとこばらけたりもしてて、結構なんかあのライブをなかなか本数は難しいんですけど、うん、そう、あとはですね、あの今回このレビューにも書かせてもらったんですけど、あのアートタイトルも出てますね。すごい今激推しのバンドなんで、よかったらちょっとあの視聴からでもいいのでいてもらえたらいいなと思いますので、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、オールちゃん何かありますか。特には安定の釣り道具の釣り道具かインスタツイッターフォローかみたいな感じで安定のよろしくお願いします、ね、これからセクシー路線で頑張ります。あ、頑張りますよ。そう、頑張るやな、本当に頑張りますよみんな応援してるよ、うん、そう、みんな応援してます。セクシー路線か難しそういいね。あれ、まあ、ちょっともうあと1分とかなんですけど、どうでしたかこの感じ。もういいんじゃないですか。これね、意外と楽しいね、うん、なんかね、たまにならこんな放送もええでってこう言ってくれてる方もいます。ありあり、
なんかね、楽しかった。これで真ん中にゲストさん入ってもらう。あ、いい。喋るみたいなもんいいね。はい。またなんかいろんな新しい形でいいんじゃないですかね。また一つ。ちょっと四時台もいろいろ新鮮に、確かにフレッシュにやっていきましょう。うん、はい、やっていきたいですね。ね、こんな感じかな。じゃあ今日は次はまた来月ですかね、はい、4月がありますね、今度は、ね、次は4月です、はい、一応日付を進めると、4月にはですね、もうコロナなんてって話ができたらいいですね、逆にですね、確かにそう、あってほしいね、コロナ終わったっすねっていう話をしたいですね、ぜひぜひですね、はい、2020年度ですね、そうだね、はい、そうですね、はい、変わって、はい、新生活ですね、はい、4月か、はい、次は4月の8日ですね、お4月の8日だそうです皆さん。4月8日、はい、水曜日。よい。よい。酔っ払ってるでしょちょっと。はい、最初から気づいてたけど、はい。そう。酔ってる。ちゃんと酔ってるんですよ。しっかり酔ってる。うん、いいねでも。ちょっと酔っ払ったぐらいがちょうどいいかもしれないです。ノリがちょっとなんかね上がるよ、上がりますね、はい、じゃあこんな感じかな、はいはい、こっちのやつ、はい、移ります、はい、次回はじゃあ4月の8日水曜日、夜10時からね、はいはい、じゃあ来月もよろしくお願いします、ありがとうございました、またね、映ってね、終わるの終わるの、ありがとうございます、あざーす。